さあダハブにお別れをして大バスでカイロに行きます。ダハブの中心地からもうすぐにバス停があるので、まあシャルムエルシェイクの空港から飛行機という手もあるんですけども、まあ夜ねもう寝て起きたらカイロという便利さ、はい、あとはもうすぐバス停でバスに乗れるというその利便性を買って、長距離ではあるんですけども夜行バスを選びました。なかなか快適で綺麗ですね。しかもラマダン の影響か客が全然いないので、はい、ゆったりとカイロまでの道のりを楽しみたいと思います。っていうか寝ます。また次はカイロ。オーバスは Wi-Fi が使えます。まあ通信的なところでどれだけ使えるかわかんないんですけど、オーバスの中のサイトで映画を見たりとかできますね。はい、非常に快適。これで275ポンドですから、はい、すごいですね。このクオリティ素晴らしいです。8時間でダハブからカイロまで、カイロの中心タハリールに着きました。なんとタハリール広場の、まあ、ちょうどこのバス停のすぐ裏にですねラムセス・ヒルトンがありますね。タハリール広場の目の前です。着いた。まさにタハリール広場の目の前に、宿を取ったんですけども、Booking.com で 9.5 以上の、ホステルに泊まってます。で正解ですね。いや本当ここでよかった。もうアーリーチェックインも、ね、チェックイン本来12時ですけど6時前に来たのに入れてくれましたし、ベッドも用意してくれて、ウェルカムドリンクもくれて、もう最高ですね。
で Wi-Fi も非常に強いですし、はい、もう快適そのもの。カイロの中心地で2泊して、で最後はギザの方で1泊しようかなと。あのピラミッドがバルコニーから見えるという条件のところで、泊まろうかなと思っています。自然豊かな地方もいいんですけど、やっぱねカイロもいいよね。なんか雰囲気あるな。古いけどもなんか街の雰囲気嫌いじゃないですね。